ーボーリングアイ。さあ、で始まりましたタビオロジーの時間ですよ、皆さん。私はその、津田、はい、君は何、はい、実はね、ヤンゴンにね、僕たちの友達でミャンマーで剣道を教えている、コーチ的なことをしている人がいて、なんかとりあえずヤンゴンでなんかすげえことをやってる友達がいるわけですよ。で、今日はその彼に会いに行って、遠く離れた土地ヤンゴンで何をしているのかっていうのを明らかにしていこうかなと思ってるわけですよ。なぜヤンゴンって、そして剣道、ちょっとどうしてもミャンマー来たら会いたいなと思った人だったんで、てか俺は彼に会いにミャンマー来てえなと思ってたから、ということで、そんな彼に会いに行きましょう。ドーン、着きました。大遅刻です。今すぐ行きましょう。はい、もうだいぶ遅刻してるんで。はい、まあ、私行かないです。本当です。あ、なんか、来た。あ、サンキュー。すごい。みんなお面をかぶっているから、どれが君かわからないですね。まあね。まあね、みんなって入っていくにはちょっと真剣すぎる。そうだね、代表だぞ。すごく真剣すぎて到底こちらからは話しかけられないです。いやー、久しぶり。高3じゃない、全然臭くない。高3の時は高3でしょ。キム、通訳的な感じだったね。あの、通訳するし、立ち上がってるとクレーンに学びな、ボールを並べるとか、ボールを並べるとか、走るとか、じゃあちょっと集中して教えてみたいな。今、とりあえず代表だけの練習は終わったって感じ。終わったっていうのは終わって、今から毎週日曜日稽古してる一般の人たちでみんなで練習して、代表はここでもグループは練習してる。あー、選抜メンバーは、選抜メンバーが選抜メンバーグループで、7人。例えば今、剣道、ミャンマー代表はクラウドファンディングをしています。今年の8月にインドネシアで開催される第12回ASEAN剣道大会というのがあるんですけど、そこでミャンマーの代表は、ミャンマーの剣道代表チームが初出場して、入賞できるレベルにいると確信してるんですね。出場するためには、やっぱり道具の運送費用だったり、市内の運送費用であったり、宿泊費であったり、そういった出場のための費用が。じゃあ、技術レベルとかでは、もう、レベルは決まってるってこと？出場はもう決まってて。あ、そうなの。やっぱりちょっと費用が、それに参加するための費用が足りないってことか。インドネシアまで遠征するっていう、やっぱり。ああ、なるほど。やっぱりまだ始まったばっかりに、連盟はミャンマーの連盟交渉参加入ってない、入れてない。入ってるとちょっとぐらい。ああ、やっぱり日本の人たちにはクラウドファンディングをして、ミャンマーに権利があるんだ。ミャンマーの人たちにはミャンマーでまた別のモデルの人に剣道着を着てもらって、そのビデオを出して、それを発信したり、Facebook でミャンマー剣道アソシエーションを調べてみたんですけど、それでも情報を載せたんで、下から。
本日の本日の練習はこれで終わりですね。夕方はまあ結構あーそうだそうだな、でも私どこでもメガラバメガラバキムコーチに会いに来ました。友達。今私は20歳です。20歳。お若いな。 Why did you start Kendo? 2 years ago I found Kendo in Denmark and I start today until today. How did you find the Kendo? From Osan Dojo and from Image. Are you a student? No. You work? You have a job? 今、日本語を勉強しています。あ、日本語を勉強しています。沼の大学の学生ではありません。あ、なるほど。日本の大学で日本語を勉強したいです。あ、はい、ありがとうございました。あ、ありがとうございました。頑張ります。How did you guys meet Kim? Music camp. Music fest? Yeah. One of the staff, like many people, like singing. Oh, crazy about concert.コンサート。ヤンマーの全国からオーディションして歌の才能ある人たちを選んで、その人たちで合唱団を作ってた。でみんなに交流、まあね、あんまり音楽っていうのが主流なんですか、あんまり認められてないっていうか、あんまり音楽の良さっていうのが周知されてる。それを底上げするために作られて、彼女は今年からメンバー共振バーゼ、メンバー共振バーゼ、イエーイ。ミュータウィン。What is the first name? ミュー。ミュー。ミャンマーはファーストネームとかラストネームとかでいいらしいよ。なくて、なんとかなんとかなんとかみたいな、一応3つ名前はあるったりするんだけど、お母さんとかお父さんと完全に同じ共通のいわゆるまあ名字的なの、大塚がない。そう、大塚みたいなのを共有している人もいれば、大塚っていう同じ意味の言葉としてまた子供は持ってるみたいな。まあ、ちょっとその感覚はよくわかる。聞いたことある？そんな国ないよ。ミステリアス。ミャンマー知識はダサいな。ダサかった。どうぞ。はい、じゃあまた後で。はい、ありがとうございます。ありがとう。また後で。バイバイ。ジェイス・ティンバーレン。はい。はい。今から一緒になんかマーケット連れてってくれるみたいです。うん。思われたふりでいいの。に来ました。ここで今からキムとか来て一緒にご飯食べるみたいな感じです。キムが言うんだから絶対うまいと思う。あれ、そのまま来てよ。お疲れ。お疲れっす。じゃあロリやーい、ロリやーい。シェフ、おじさん。早くロリ。すげえ。あ、なんか代表的量代表的あるある。ここは、ほら一番代表的なのはキムラっていう生酢のスープで作った、生酢とスープ一緒に作った麺だ。それじゃなくて、ここはシャンミン族、多民族国家のキムラで、その中のシャンミン族のシャンヌルシャンヌル。詳しい話が聞ける。これシャンヌルです。めちゃめちゃうまいぞ。ライスヌードルです。まあ、そうめんよりは歯ごたえある。
ね、マオルジはい、マイって何よ。サローカオサローカオサローカオねサローカオねエアダッシュエアダッシュね分かってねくせにお前サローカオねエアダッシュ一回なんかめっちゃつけてってこうみんなにこう大学行くためにやるそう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 そつけうそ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 うずっとこれつけて2人でやれってさ、並んで、うん、めちゃがっぽりじゃん確かに俺らなんか面白いアンケート女の子100人に、あ、じゃあ男の子100人バッチリ化粧の女の子と背中をちょっとだけつけた女の子と田中を1ページ目つける女の子とどの子が一番好きですかね可愛いと思いますかってアンケートしたら 80% ぐらいがちょっとだけつけてるのが一番可愛いちょっと田中ちょっと田中これトップルページだけつけてるちょっと田中が1位とあ、めっちゃチキンナゲットハッシュドポテトじゃねいや、どっちかっていうとチキンナゲットでしょ俺はハッシュドポテトだと思いましたあなたはどう思いますか1軒目を JS ティンバーレンしまして私たちは2軒目ビールが安い場所に行きますイエーイあとは全然これ飲みやおめでとうはい、9.4390あ、モヒートこれか本当だ安っあ、生上あるわプレミアム1300円あ、安いですキムは彼女おらんのミャンマー人の彼女できてないのできてないのできんのえマジでできやん一人もできてないの来た来た生ビールなんてめっちゃ久しぶりじゃね日本ぶり久しぶりあ、日本ぶりか日本ぶりだな、確かに何で飲んでないのゲームが始まりました。またね。またすぐだ。またすぐ。来て。じゃあね。ありがとう今日は。ジェスティンバーレイ。またね。帰ってしまいましたってことで一旦これ動画終わりかな終わりなのかな近すぎんキム編終わり